はい、今スタンドでね、給油とシャワー、終了しました。それで今ね、茨城の港の方に向かってるんですけど、どうやら船がね、だいぶ遅れてるらしくて、4、5、6、7、4時間ぐらい遅れてますね。はい、しかも19時に来るんですけど、そこから、静岡ですね、はい、静岡の早朝着です、またね、はい、ですので今日もう帰れません。まあ、だから今シャワーとね、燃料満タンにして、いたわけですけども、いや時間がね結構空いちゃいますね。まあとりあえず港の方に行ってね、休息入れて、はい、下船してきたね、シャーシをつなげて、一気に静岡まで行きたいと思います。はい、常磐道高速乗ります。全校指定ですね。フェリーが、遅れたためね、荷主さんから、全校指定が出ました。まあ明日一日頑張れば、金曜日はね休みになるので、ちょっと踏ん張りたいと思います。そしてね、明日明後日とね、2、3とフェリーが欠航になりますね。低気圧の影響で、海上が荒れてるみたいですね。よし、じゃあとりあえずね、着時間が早朝なんですね。また、まあ、予定としては遅くてもね、朝の3時ぐらいには、現着したいので、まあ今ね、19時だから、まあ時間は余裕あります。はい、常磐道今流山です。ちょうど時刻は、20時13分で、港出発してね1時間32分ですね。まあ今日はね、荷主さんから高速代が出るんで、通常ならね、ここで三郷でね料金所出ちゃうと、夜間割引がね適用されないんですけどね。まあ、東名だけはね夜間割になると思うんですけど、この常磐道はね、日立南太田から、三郷までね、トレーラー特大車だと8100円とか200円とかぐらいなんだよね。はい、ですので結構高いんですけど、まあ、今日はね全校して出てますので、はい、20時20分ですね。首都高速八潮料金所です。はい、じゃあこれ首都高はちょっと自分の中でね決まりがありまして、首都高速がねスピードを抑え気味で走りますね。まあ液体タンクっていうのもあるんですけど、やっぱりね道も狭いし、ね、カーブも多いし、接触事故防止で、スピード抑え気味でね行きます。もう常磐道でねじわりじわり、抜いてきたトラックにまた抜かれると思いますけど。せっかく常磐道でまくったのにまた抜かれた。くそ。まあいつもこんな感じですね。首都高速はちょっと飛ばさないんでね。せっかく
抜いてきたんだけどまた抜かれました。よいしょ。で今ね、港出発して今1時間50分。まあ正直ね、4時間に、30分休憩取らなきゃいけないんですけど、まあ走ろうと思えばね、まあ、5時間6時間平気で走っちゃうんですけど、まあ、それでもね、大体人間のね集中力っていうか、大体2時間ですよね。2時間経つとちょっとなんかこう集中力がね途切れてきますよね。今ここからがね、ちょっとあと残り2時間がね、慎重に行かなきゃいけないところなんですけどね、はい、まあ自分のペースでねちょっとゆっくり行きましょう。はい、東名高速東京料金所ですね。時刻は21時ちょうど、港出発して2時間20分ですね。ここまで順調できました。今日はね、フェリーがね、遅れたので、まあ、この陸送でね、取り戻すしかないので、もう時間調整とかね、そういうのはできません。とりあえず行けるところまで行くというね、そういった形になってますね。よし、じゃあとりあえず、あと30分ぐらい走ってね、430休憩の場所を決めましょう。ここに来てね、止まっちゃいましたね。まあでも今日はね、手前で止まってね、この渋滞解消するまで止まってるわけいかないんですよね。もうフェリーの遅れをね取り戻さないといけないので、とりあえず走るしかありません。まあでもね、こんな調子ですぐ抜けちゃうと思いますけど。はい、時刻は22時13分、港出発して3時間32分ですね。今ね、足柄の手前、途半車線です。ここで止まれれば、30分休憩したいと思います。なんかトレーラースペースも空いてなさそうだね。いやー、ひどいね。これじゃ右側入れないよね。スペースないから。こういう風に止められちゃうとね。狭すぎるな。やめた。無理。
右にね、2箇所ぐらい空いてるんですけど、多分切れないと思うんですよね。左に止まっちゃってるから。いや、ダメだ。そこもな、そこ入っちゃうと出れなくなっちゃうしな。はい、今御殿場ジャンクションね、先を急ぐトラックはみんな新東名の方にね、行きました。でこの旧東名の方はね、のんびりと走りますね。はい、じゃあちょっと駒角パーキングね、寄ってみます。空いてればそこで30分止まります。うん、乗用車スペースだな、それしかない。空いてねえもんな。トイレ行きたいからさ、よいしょ、ちょっとさすがになっちゃうか。よし、一応出れるスペースだけ確保しといて。23時、駒角パーキング、30分経ったのでね、出発しました。はい、午前0時ですね、今焼津のインターチェンジですね、東名高速下り、だいぶね、フェリーの遅れをね取り戻しました。まあ、通常ぐらいのね時間になりましたね。はい、じゃあ0時44分、最寄りのね、納品先のインター降りました。いや、なんとかね、延着もすることなくね、余裕を持って到着することができました。フェリーもね、最初は4時間遅れの、予定だったんですけども、3時間遅れでね港に到着して、それからね、前行で来たんですけども、まあ、高速道路も多少の工事渋滞がありましたけど順調に来れました。まあ、陸送でねかなり時間を取り戻したと思います。はい、首都高3号渋谷線上りです。混んでますね。